驚くべきことに、たった1匹の母猫が生涯で420匹もの子猫を産んだ記録が残っています。イギリス南部に暮らしていたダスティという名の母猫は、17年の生涯の中で何度も出産を繰り返しました。一般的な猫の出産では、1回につき4匹程度の子猫を産むのが普通です。しかしダスティは1回の出産で平均6匹以上の子猫を産み続け、その回数は実に63回にも及びました。獣医師たちの驚きの中、全ての子猫は健康に生まれ、無事に育ちました。この420匹という記録は、1952年に正式にギネス世界記録として認定され、その後70年以上経った現在でも更新されていません。